カマレロは、プエルトリコの競争馬。父サー,ティーンと母フリントメイドの間に生まれた黒影のオスのサラブレッドである。名前カマレロは9時の位。1953から1956年の4年間に77七73勝の記録を残した。その中には、プエルトリコの三冠競争も含まれ、デビューから56連勝というキンチェムの記録を破る。 大記録を打ち立てている。プエルトリコ競馬のレベルは世界的には高くなく、カマレロの生涯獲得賞金も43,552.95ドル程度であるが、ポニーのように小さな馬体で、ここまで走ったのは特筆される。現役中であった1956年、使い詰めが影響したのか病気になり、金棚競馬場で死亡したとされる。死後、 祖国プエルトリコでは彼を記念するカマレロ大賞が設立され、本も出版されたという。クラシコエル・インパーシャル、クラシコ・ロイス・ムニョス・リベラ、クラシコ・コラゾン、コパ・ゴーベル・ノ・ドール、クラシコ・ジョゼ・デ・ディエゴ、クラシコ・プリマベーラ、クラシコ・レーバーデー。ありがとうございます。